いますね、イノシシが。骨に出た。おひげ。到着。くぐり終わって、
しょよいしょ。あ、ひんやりする。いやだな。ひんやりひんやり。この先進むのねえ。これいけんだろ。いて。荷物を抜いてお、これさ、びっくりした。ここ通らんといけんのんですね。びっくりした。